なんじゃそりゃりんちゃん。ちょっとなんじゃこりゃ。なんで自分で入ったの？懐からねそっち出てった袖に。なんじゃそりゃり出るのんちゃん。かな出れんのかお出れんのか出るのか出るのか出ないのか。出てごらん出てごらん戻れ。またその苦しいじゃないのそれ。苦しいぞ。あ出てごらん出てごらん。お来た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 。生まれた。やったー。今度猫タワーだな。ね。何見てるんですか？あパチンコのあれですね。昔のなんじゃこりゃ。古いねまた。古いやつね。三井の弟が出てたね。あこれ上映誌これ上映誌だよこれ。仕事だから。そうそう。こいつね上映誌のさいいね3匹。去年やってたんだけどパチンコや。あれ喧嘩してねで。りんちゃんも待ってるね一丁前に。一丁前に待ってんね。空手やっててね。生意気言っちゃダメ。同期はあるわね。いらない。うちのはなんかいい方だよ。同じ仕事やってる時にね。なんだ俺ですね。友達のさ焼き肉のそばにあるんだけど、もう倒産して。食べる？倒産するとやめちゃうっていう。おやつ食べる？おやつ。ね。ね。プリとラルフおやつ食べる？それが離れちゃうともうなかなかのものだ。りんちゃんおやつだっておやつ。ご飯。りんちゃんご飯だねご飯。お。ラルちゃんこっち。りんちゃんご飯だって。朝から帰るりんちゃんご飯だってよ。あちゃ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 。ちょっと待ってね。おやつ食べる？おやつ。これは先に一人いてね。これはラルフ。ならないですってこれ。よし。これはだってもう6時半頃。ルリ。まあうちも近いらしいけどさ。はい次ブリだよ。待てよ。待て。やった初めから5時頃。もうやってた。その時2杯か3杯だ。最終的にはな。いろいろ話。りんちゃん待ってる。りんちゃんの。これはりんちゃんの。今中年。ちっちゃくしたよ。今手でちぎったの。はい、りんちゃん。りんご食べる？りんご。りんご。はい、りんご。よし。りんご。あれ、食べない。あら、ブリが食べちゃった。いっぱい釣れる時がある。本当に食べない？こんな刺しが。りんちゃん。干しちゃう。じゃあ本当食べない？食べないね。果物食べないな。食べないね。はい、野菜は食べるけど。ラルフにあげる。はい、ブリにあげる。はい。いっぱい釣れる時があるね。果物。ご飯食べるから。汚しちゃうから。いやダメだな。結局そう言って写真を撮って大将なんか詳しいから一人その買ったやつが詳しいそれともあれば使って字入れるのは聞いたけどやり方も分かったけど全部手打ちもう終わり。
ね